さんがハマった歌、はい、今こんなことやったらネットでフルボッコ、昭和の狼ちゃん女の歌。狼ちゃん女、そうなんです。ちょっと好きでもない相手に好きって言っちゃう、ちょっと思わせぶりな態度を取る女の子です。その曲がこちらですね。はい、河合奈保子さんの喧嘩をやめて。やったわー、河合奈保子さんね。1980年西城秀樹さんの妹分としてデビューした河合奈保子さん。キャッチフレーズは微笑み爽やかカナリーガールと、正統派の青春アイドル。そんな彼女が10枚目にリリースしたのが喧嘩をやめて。あ、すごい弾き語り。女性のために2人の男性が争っている曲なんですが、その理由は違うタイプの人を好きになってしまう、揺れる乙女心よくあるでしょう。天然で二人の男性を惚れさせてしまったかのような口ぶりですが、2番でその狼ちゃんぷりが炸裂。